さくらちゃん。うんね。さくらちゃん。お母さんお仕事行ってくるよ。わかった？さくらちゃんお話聞きよる？お母さんお仕事行ってくるけね。お留守番しとってね。さっちゃん。お留守番しとってね。いや。さっちゃん。お母さんお仕事行ってくるよ。どうしたん？ご飯も置いとくね。